どうも、さあ皆さん、今画面に映っている下の方、ちょどっちかわかんないんですけど、動画の時間載ってると思うんですよね。ちょっと見てみてください。長いですよね、きっと。いや、わかんない、カットして短くなってるかもしれないですけど、多分ね15分とか20分になってるんじゃないかなと思うんです。はい、今回長いんです。でなんでかっていうと、ホワイトボードを使ってですね、テスト勉強に関する、私が持ってるノウハウというか、考え方、こういう風にやるといいんだよっていうのを、いろいろ説明しながら、ちょっとギュッと詰め込みます。今までいっぱい喋ってきたものがあるので、ちょっと詰め込んでみようかなと思って、それをやっていきますと。で、このね、YouTube には 1.5 倍速とか2倍速っていう、かなり便利なね、倍速機能っていうものがあります。で、割と、2倍はちょっとわかんないんですけど、1.5 倍速ぐらいだったら私の声聞き取れるらしいので、ぜひね、それを活用して、ちょっと動画を見る時間はね、短くできますから、それでね、ぜひ最後まで見てもらえたら嬉しく思います。ではね、前置き長くなっても仕方ないので、早速、始めていきましょう。本日もどうぞよろしくお願いします。それでは早速始めていきましょう。で、今日は6月13日に投稿をしています。で、一応、テスト2週間前の設定にしたかったので、6月27、ここからテストが始まるイメージだと思ってください。で、先に言っておくと、大体テスト2週間前にテスト範囲が配られます。学校の先生からね。でも、2週間で、例えば勉強が終わらなかったとか、やった感じで足りなかったなと思う方がいたら、もちろんその前からやるんです。基本的に2週間ってよく言われているので2週間で説明するんですが、足りなきゃ増やせばいいんです。時間に関しては。テスト範囲が配られなくても、その前のテスト、前回のね、テストのお尻の部分から基本的に始まるので、勉強はできます。普段ね、授業を受けてるとこはテスト範囲だから。だからそこを勉強していくっていうスタイルでやってください。今回は説明上2週間でやっていきます。で、まずですね、まずよ。で、2週間後、テストの目標がありますので、当然目標は立てます。で、できれば、順位ではなくて、得点でやるといいです。順位。目標は得点。で、順位から大体の得点を予想してもいいです。例えばさ、学校じゃない、家で20以内に入ったら何か買ってもらえるよみたいな。私、中学の時2回目のテストがまさしくそれだったんですよ。20以内に入ったら、当時プレステね、プレイステーション1が出た時だったんで、プレステ買ってもらえますっていうのがあったのよ。で、これは1回目のテストでもあったんだけど、私22位で買ってもらえなくて、悔しくて次頑張ったっていう経歴があるんだけど、順位から得点を大体このぐらい。例えば前回のテストで20位。入った人が分かってたら、大体何点ぐらいって聞いて、あ、そのぐらい取ればいいんだみたいなのが分かれば得点できますもんね。基本的に得点の方が分かりやすいです。なぜかっていうと、順位だと周りに左右されちゃうからさ。いい？得点で、じゃあこれも分かりやすく400点にしましょう。あ、5教科でいきますね。期末のちょっと副教科入れてないんですけど、400点にしましょうと。で、これを5で割ると80点平均になるんですが、全部80点以上という決め方は基本的にやらない方がいいです。目標は、各科目で分けてください。なぜなら得意不得意があるからです、みんなには。だって前回さ、70点の数学と30点の英語があった時に両方80点でおかしくない？英語の上げ幅きつすぎるでしょ。だからちゃんと自分の現状とか不得意不得意を判断して400点になるように設定する。350点なら350点になるように設定していくと。まず必ず決めます。いい？で、目標点数がはっきり決まったら、どのくらい勉強しなきゃいけないやって決まってくるわけです。ね。で、例えば、学校の定期テストっていうのは基本的に、やるものはシンプルで、教科書よね。教科書に書いてある、重要語句とかね。で、これはノートとセットです。学校の先生、教科書を使ってノートをね、書いてくれるので。で、ノートセットなんですけど、これって、学校でワーク配れるもの多いですよね。数学とか英語とか国語とか。理社もね、配ってくれる学校も多いですけど。で、ワークテスト前入るんですよ。で、ワークめっちゃ出ます。基本的に。で、ワークって、学校で配られるワークは、基本的に教科書準拠って言って、教科書と連動してるんです。大体ワークこうやってあるでしょ？あった時に、左上かな？教科書何ページって書いてあるんですよ。つまり教科書の何ページに該当するものがここのワークに載ってるんですよってわかる。で、ワークがやっぱりテストには出やすいので、しかも練習問題はワークにあるからさ、だからワークをやるために教科書をやってるんです。もちろん教科書を覚えることによって得点はアップします。アップするんですけど、こっちです、メインは。この2つを比べるんだったらね。だからワークを定着させるために教科書をやってるんだっていうイメージをまず持っといてください。いいですか？まずここね。で、じゃあワークまずね、主役に考えていこうと、こっちね。じ
でワークが何ページみたいなテスト内容が配られれば書いてあるわけです。でそれをやっていくんですけど、基本的に、3周するよワークは。3周ね。まあ多いなって思ったでしょ、思うんだよね。でも1周じゃ定着せんから基本的に。まあ3周っていうのは極端に、まあ通常で出しましたけど、まあ少なくとも絶対2周っていうか、間違った問題やれよって話なのこれは。あのね、よく勘違いされるんだけど、ワーク1回目ってさ、当然全部やりますよね。まあワーク提出もあるからさ、全部やる必要があると。で2回目3回目2周目3周目全部ってよく勘違いするんですけど、違うよ、間違った問題だけだよ。チェックだけにしようか、チェックだけ。間違った問題チェックしていくんだよ。だってさ、1回目やった時に楽勝だった問題できるから、2回目3回目やる必要ない。まあ、もちろんね、不安でテスト前とかにちょっと確認するはいいけど、時間かけてノートにわざわざ書いてとか必要ないじゃん、そんな時間もったいない。だからいいので、2回目ねチェックだけの問題やったら、また間違うものが出てくるんだよ。ダブルチェックとかにするわけ。そしたら3週目はダブルチェックだけやればいいんだから。つまり何が言いたいかって、問題減ってくのよ、ちゃんとやれば。ちゃんと定着するよ、間違った問題が次はできるようにするぞっていう確認反復をきちんとやってればやってるほど、どんどん2週目3週目が簡単になっていく、楽になっていくから。これがワーク、まあ、ワークだけじゃないけどね、やり方です。これは基本的に勉強の基礎、基本的にやること。いい？じゃあこれを踏まえた上で、じゃあ2週間で何をやっていくかって考えるんですけど、計画ですね。計画を立てるときに、計画やっちゃいけないのは、2週間かけてきっちり立てること、これはダメです。これはちょっとみんなをね、なんかバカにするような言い方になっちゃって本当に申し訳ないんだけど、学生だからね、あの社会人の方でもできん、俺もあんまできないんだけど、2週間分の計画をきっちり立ててそれ通りできる人なんて多分 0.001% ぐらいだよ。そんなんできんのほぼできないから、3日でもできないんだから、人間ってうまくやんないと。だから計画を立てるときは、まずここ月曜スタートでしょ、間の1週間後のここ日曜で切ります。ここまでに、いい、まず最初は第一段階して、ここまでに何をするのっていうのを決めてください。何するって、例えば数学のワークをもう1週終わらせるとか、わかんないね、いや、やることはみんなに任せますけど、ここまでで契約を立てます。でこの時点で例えばズレが発生するから、それも込み込みで次を立てていく、ここの契約もね。でもう一個契約のポイントとしてはですね、テスト本番の3日前、今回やったら24、25、26の3日間ね、ごめんこれ入っちゃった、はい、ここはですね、はい、計画に使わないです、入れちゃダメです、そもそも勉強計画にもう白紙にしておいてください、ここ3日間に関しては。でもう一個言うと、私あの普段ね、今回テスト勉強で話をしてますけど、普段の勉強するときも、まあ1週間単位で契約を立てろって言います。例えば受験勉強なんてさ、数ヶ月、もっと言うと1年2年の範囲で単位でねやっていくわけだから、でその時に1週間で立てた時に1日は必ず空白、つまり契約に使わない日を作ります。私よく日曜って言うんですけど、今回日曜にしようか、ここもこの日曜ね、ここも計画に使わないと。私これよく調整日って言い方します。調整する日です、調整日と。さっきも言ったように計画はほぼほぼうまくいかないです、うまくいかないで。しかもね、勉強計画って崩れやすいんですよ。なぜかっていうと、例えばこの日にじゃあ A と B をやりますと決めますね。で次の日 C と D やりますみたいな決めてるとするじゃないですか。でも A と B をやってみたら意外と B が苦戦しましたって、これがねちょっと怪しかった、これはねもう余裕だったんだけど B が怪しかったって、そしたらこれ復習しなきゃだよね、怪しいんだもん、つまりバツついてる問題みたいなもんよ。ってことはさ、後々その B が入ってくるのよ、復習しなきゃいけないからもう一回ね。でここでも怪しかったらもう一回復習が入るんでしょ。つまり勉強をしてみないと復習として発生するものってわからないんですよ。それは最初の計画の時には立てられない、だって未来予知なんかできないんだから。俺きっと B 間違うみたいな、ないでしょそんなことは。だからやってみなきゃ分かんないから必ず増えていくのよ、基本的に。で増えていくっていうことはずれ込むわけ、時間が足りなくなるんだから。でそういうのをここの調整日に当てて、ここまでね、6日間土曜日までやって、うわ間に合わなかったっていうのをこの辺で調整していきます。
で、ここに関してはもっとそう、もっとずれていく、ずれていくし、テスト直前になった時に、あ、やっぱりこれもっとやっといた方がいいな、不安だからってものが発生していくわけ。あとは単純に間に合わなかったやつとか、それをこの辺で使っていきます。で、この調整日っていうのを入れるだけでも、みんなの立てた契約かなり回りやすくなるよ。これは実際にうちの制度に合わせて間違いない。特にこの3日間は超大事、前日で。3日間がないからこそ、もともとないって考えてるからね、ないって考えてるから、3日減らされてるから、減らされてるから、あ、テスト勉強早くやんなきゃっていう風に考えることもできるので、ぜひこのね、調整日を使うっていうのは考えててください。いいかな、これがまず契約の立て方ね、ざっくりとした。じゃあね、じゃあよ、その1日の中でどういう風に勉強していくのかっていうのもちょっと話していきましょう。時間は、うん、だいぶ経ってるね。いきましょう、頑張って付き合って、みんな大丈夫で、例えばね、これ学校あります、今日月曜ね、学校ありましたよね、みんなお疲れ様です。見てるのは学校後だと思いますので、で、例えば勉強するタイミングって朝はあるよね。あとで、あの朝弁と夜弁の話は後でします。朝があって、ここは学校があると。で、じゃあ夕方、夜、ちょっとまあ寝る前でいい、寝る前と、まあこの4箇所にしましょう、ざっくり言うとね。で、私よく分割勉強法っていうのを押します。分割勉強法です。で、これはですね、例えば3時間4時間もうぶっ続けで集中し続けられますって方もいます。いるいる。で、それの方はいいんです、いいんですけど、多くない、このタイプは。基本的にはやっぱり30分とか1時間出すと集中が切れてくる。だったら分割しちゃえばいいのよ。集中が切れてんのに粘っても集中力が戻ってこない。相当普段から鍛錬してないと、そこに関しては。だから、その分割30分 ×4 とか、2時間一気に頑張るんだったら30分を4回に分けてしまった方がいいのね、基本的には。で、それをこういったところに分けられたらいいんです、本当は。で、よくそのね、さっき言った朝弁、朝勉強するのと夜勉強するのどっちがいいですかって聞かれるんですけど、どっちも使えたら一番いいです。二刀流ですが一番いい。なぜかっていうと、だって両方使えたら良くない？分割しやすいわけだし、例えば今日は忙しいから朝はできんけど、この日はできるとか、選択肢がある。選択肢があるのは武器だからね、一つの。だからできれば両方使えたらいいんだけど、朝ってさ、特に低血圧の方、特に、ね、あの女性に多いけど、低血圧の方とか、朝、その朝しんどいのに、体がしんどいのに頑張れてのはやっぱ違うと思うのよ。だからそれはいいの、自分のライフスタイルとか自分の体調に合わせればいいからね。だから、まあ、ひとまず、あの、で、使えると思って話していくんだけど、まあ、この4つがあると。4箇所として。で、1日の中で基本的には反復をします。特に暗記もの。まあ、社会とかさ、英単語の暗記とかもそうだけど、暗記、ものと、あと、チェックもの。チェックものって何かって、これね、いろんな科目でミスをしたものです。で、ミスをしたものっていうのは、基本的に1日の中で2回はやります。2回、つまりこの辺でさ、暗記物やって、あの、次できないじゃん。で、翌日とかやると定着率がかなり下がります。で、英単語で言うとすごくシンプルなのは、ここは絶対です。ここ暗記絶対使って、ここ寝る前暗記は絶対使う。チェックも使ってほしいんだけど、暗記で説明する、暗記も使うんだけど、その前のどっかで1回やってほしい。ここよりはこっちの方がいいかな。学校帰宅後とか、あ、これイメージは帰宅後ね。で、夜っていうのはまあ20とか20時とか21時ぐらい、8時9時、まあそのぐらいに帰ってくる高校生もいると思うんで、ごめんな、その時はごめんなんだけど。で、これは寝る前、まあ23時とか24時なのかな、まあ、そのイメージで今喋ってるんだけど、ちょっと時間が空いたらこの辺にしようか。ここで一回暗記物のファーストアタック、第1回ね、第1回の攻めをするわけよ。で、まあある程度ね、こう玉砕するわけだけど、でもある程度こう定着するわけじゃん。で、それを寝る前に確認します。確認する。で、もう一回のよ、3点セットでよく言うんだけど、一回やって、寝る前にやって、翌日の朝、ここです。もうごちゃごちゃでごめんな。いい、この3点セットをやるだけでかなり暗記は定着します。で、ここで大事なのは、例えばここでやったものが、こっからここはね、そんなに抜け落ちないんだけど、こっからここは割と抜け落ちます。英単語30個覚えようと思って30個頑張ったね、いけたとなったのに、ここ多分ね、22、3に落ちるんじゃないかな、結構。で、へこむコインのよ。ああ、もう私ダメだって、昨日あんなにやったのにさ、ね、7個できなくなってるみたいな。違う違う、人だから忘れるからいいんだって。で、そうやって
今回は7個落ちちゃったけど、もう一回固めていくと次は3個しか落ちない。そのうち全部落ちなくなっていく。それが反復なの。うちらはパソコンじゃないから、保存ボタンを押したら保存できないから。だからこうやって反復をして定着をさせる。でそれは1日の中で最低2回以上、そして日をまたいだ、できれば夜で朝で、これもさっきと似てて、1回目はさ紙に書いたりとか結構大変なのよ暗記ね。でも2回目はさ覚えてるかどうかのチェック、ここで覚えてなかったものだけやればいいんだから。定着したものが増えれば増えるほど、バツなってるものが減れば減るもの、自分が楽になる。未来の自分を楽にしていくわけだからね、まあ、そういう風にやってください。このバツものもそうです。数学とかで間違った問題は同じ日に必ずチェックする。あのね、言葉が悪いんだけど、あの過信しない方がいい。自分を、自分の記憶力を過信しちゃダメ。一回間違ってこう、例えば回答とか解説を読んで、ああなるほどそうか、惜しかったって言って放置すると、テストの時できません。できるわけがない。それで自分の力でヒントなしでちゃんとできるようになったらできるんです。あ、こんなにやった方がいいのかなってちょっとね、こう不安になるぐらいに繰り返した方がいい。間違った問題はね。でも逆に楽勝だった問題は次も楽勝だから、もう気にしなくていい。もうどんどんねパッパッパーってやっちゃって構わないので、そういう風にやってもらえたらと思います。はい、ということでね、この話するとですね、私多分1本のみんなの授業ね50分中ぐらい喋ってしまうので、今回はこの辺にします。まあ少しでもね、今回喋ったことの中で何か使えるものがあったら、ぜひね皆さんのテスト勉強に実践に次回使ってみてください。で使ってもらって、ハイチはこう喋ってたけども、僕は、私はここはこうした方がいいなとか、例えば3日ね、休暇みたいに言えばごめん、調整日って言ってたけど、ちょっと私2日でいいなみたいなで思うなら2日でもいいし、いやもっとあった方が良かったわ。でね、5日ね調整日構わないんだよ。みんなが考えて、みんながアレンジしたもの、それをやっていくことが、みんなが欲しい、みんなが一番欲しがってる、私にとっての効率のいい勉強法になっていくから。そうやってどんどんアレンジをしていく。これは俺の動画だけじゃなくて、いろんな動画あるでしょ YouTube に。いろんな人の考え方を聞いて、ここは、で吸収していく、ここは使わないでおく、ここはアレンジしていくって、どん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 自分で好きなように勉強法をアレンジしていく。それで自分のやりやすいものをぜひね見つけていってください。はい、ということで今度はね、ここまでお付き合いいただきありがとうございました。また来週の月曜日何か喋っていきますので、ぜひねそちらもぜひ見てみてください。それでは今週1週間もまた頑張っていきましょう。それじゃまたね、バイバイ。テスト勉強も頑張ってよ。